ごい無理やりだけど入ったね。満足ですかお嬢さん。ちょっと見せて。お嬢さん何してんの？眠そうな顔して。落ちないでよ。諦めなさい。ここで寝たいの？どうなってるのかな。横から見るとこんな感じ。いや、遊ばない。ゴロゴロ遊ばない。遊ばない。後ろから見ると全然頭入れてないけど大丈夫てんちゃん。頭全然入ってないけどてんちゃん。ゴロゴロすっごいはみ出てるけど満足ですかお嬢さん。痛くないてん。平気なの？変な子。お尻もはまってませんよお嬢ちゃん。いいの？変な子。でじゃあ暑くない？ここ暑いでしょ。で痛い。じゃかわいいね。最近ずっとそこにいるね。おとなしい。死ぬほどおとなしい。これマジかんぽないっすね。